信じていこう。どこまでも進んでゆける。ありがとうございます。
Happy birthday to you 歌ってください Happy birthday to you 今日ダメなんですよ。ありがとうございます。タイさんの誕生日なんで一言お願いします。はい、今日は皆さんありがとうございます。私の40周年のアニバーサリーになりますのでアニバーサリーライブということでお送りいたします以上です。本当にね、ビットバンドの末っ子ねついに40代突入しまして、もうねシニアバンドになりつつありますが、今日も頑張ってまいりたいと思います。というわけで、次の曲いってみたいと思います。ミラクル。私、仕事が、介護職員をやっておりまして、ちょっと休止の状態で、しばらく介護福祉士を取らさせていただきました。ありがとうございますなんとか取れました。またね、勉強しなくて済みます。今日ね、ブログで、自分のブログで生きるだ死ぬだ You ライブっていう風に、目つけまして、つい最近介護施設でその日来てた、利用者さんが翌日亡くなるというちょっと事件に遭遇しまして、すごくなんですかね、衝撃を受けました。なんかね、今日いる人が明日会えるかも
わからない、その高齢者に限らずやっぱり、身近な人でもそういうことってきっとあると思うんですけど、やっぱり、ね、自分は後悔しないように今日を少しでも、充実して生きるということと、大切な人に大切なことを伝えられるような、自分でいたいなというのを、思って、そういうふうに、今日はライブでその人のために、亡くなった人のために、届けられたらいいなと思って次の2曲を送りたいと思います。生きる、そして Looking for the Heaven 聴いてください。息を吸う、息を吐く、息を吸う、息を吐く、息を吸う、息を吐く、その呼吸を確かめる、喜びも悲しみも繰り返し続いてく、時々ね戸惑って先が見えない、立ち止まる、大切なものが死んで生きることを確かめる、捨てないで、心臓は動いてる、何千万年億年前から誰かさんの心臓は動いて、たくさん経験な経験を積んで、現代の世界やりと